はい、どうも、今日はね、稲田浩太郎っていうね、ニコ生主がいるんだけど、やっぱ稲子っていう人は今めっちゃ熱いんだよね。まあ、稲子はやっぱ存在が神だよね、ほんと。そこら辺のニコ生主と違って、喋んなくても人が集められる人ってやっぱ俺はすごいと思うんだよね。よく、生主とかで話術がないから、こいつはキャラクターだけで人を集めてるみたいな感じで言うけど、それ違うんだよね、やっぱり。やっぱ一番大事なのは存在だけで人を集めるっていうのはやっぱすごいことだと思うよ。だって、例えば俺はこうやってやって、喋らないで人を集めれるかって言ったら集められないんだよ。本当に。本当こ、チャットだけで人が来てくれるんやったら、もうそれは本当にその人の存在が神であってもさすがだってことだよね。そう。結論としてやっぱいるだけでコメントしてもらってキモいとか言われるだけでもその人はすごいんだよ。俺は、存在で人を集めれるだけで俺は尊敬するよ。だから話術なんて、もう、後でどうにでもなるから、それに対して固執するのはどうかと思うよ。黙ってるだけで、人を集めれるね。稲子は俺はすごいと思う。本当に。天才。神だ。